人は屋久島芋という名前だったんです。この屋久島で取れた芋っていうんじゃなくて、屋久島が種芋になるんですね。種芋を持ってから、屋久島から毎年取っていただいて、それを皆さん方が分けて植えられてしまう。その辺でもできるということなんだよね。町田市の佐田尾地区の農協の皆さん方が与えてます。そういうわけだね。私も一時だともっと大きいんだけど、私も一個、はい、私も一個お願いします。はい、向こうはネギのコーナーです。そしてもうわずかしか残ってませんので、私も一個この焼き芋を予約をさせていただきたいと思います。はい、すいません。珍しい焼き芋が並んでる。それでね、骨にしますから、パンツ骨にしますから、くださいね、全然ね。で、小さいやつを使ってるの。だから、これをね、あったかいとこ置くと、種にできるんだよね。これは、お好み焼きだと思いますね。お好み焼きの、その、衣。お好み焼きはおすすめだと思いますわ。じゃあ、すり込むわけですね。はい、すり込んで、混ぜて、具に混ぜると、はい。すんなりのっできます。これは、女房に作ってくれたら怒られるから、ね、私が作ってやらないといけないんでしょうね。そうですね。おそばつゆの中に、おそばを食べるときに、おそばつゆに作ったら、ご飯を入れて、また、はい、今おすすめありました。たくさんの品物が並んでおります。どうも。こちらの方は野菜のコーナーがずっと並んでいますので、今他の店からもお誘いがありましたので、またご案内したいと思います。